着いたぞ。ヨセミテ到着。リザベーションが必要でヨセミテには入れませんでした。今日の2時以降に戻ってこいと言われちゃった。やっぱ通じてると思う。石ぐらい。30分から60分程度。なぜなら車を打ち出しとかないと。うまいねこれ。More beer? What for? Nothing else. I'm disgraced. レッツゴー。ブライダルホール。おお、滝。確かに水持ってきた方がいいね。これは外暑い。暑い。すごい。車椅子近くある。ベビーカーをしてるのか。すごいね。近くまでだからね。この辺でリンゴ食べたいものが。やばいね、この量。水が少ないって書いてあったら。少なさすぎるんですよ。どんどん減っていく。今多分もうほぼこれと間だと。ね、これだって雪解けが一番すごいところなんだね。あ、そっか、そういうことか。立ち入れるところが多い。イエローストーンはもうここの道って感じだって。こういう今では行くの大変か。大変だよ。あ、見てよ。リスがいた。流れてるね。下が流れてる。下だな。あそこの岩だな。あそこに登ってる人がいるんだって。へえ。人が登る岩らしい。いない？いや、見えない。ね。こう見やすい。グライマーとかって。どこ持ってきたの？ここにあったの。疲れた。Day 8。今日はリベンジヨセミテ。6時前だと事前予約がいらないことで
くように4時38分出発。急いで待ってろー。5時11分予約なしで右手に侵入。グレイシアポイントに着きました。で9時11分、もう入り口の扉刺された。ダメっつって言ってる人いると思います。おー寒い。寒そう、寒そうです。すごい斜面だ。ワンサラスゴール。ワンサラスゴール。休憩してたら繰り返しすごいなんか用があるね。すごい。那个是什么 ？Musky Dome，Musky Dome，Northern Dome，North Dome，North Dome。本当に急だね。GPT のプランだってここで1時間見る。焼ける。Wow, it's crazy. When you watch the movie, it looks like he's being left phone now. When you look at it. All right, bye. You're gonna make it back with your power. 拡大してしっかり見る。さっき飛行機が飛んでてさ、めっちゃちっちゃいだもん。もうめちゃ見れる。めっちゃちっちゃい。まあ飛行機はもっと上だからね。見て、そうやってこれ急にしたから。すごい上方だね。見逃し。さっきの人たちはピックアップしてもらったのかね。なくなってる？さっきのピックアップと長いこと喋ってたから。あ、そこにあった。ひどいこと言ってる。赤い赤いわめっち。ゃ赤い。砂がたくさん入ってきたよ、これ。面白い。上の方に草が生えてる。ね。うちも失敗してたね。うん。でも半袖になってよかった。まだ。そうだね。これはそう。ここで長袖着てる人なんていない、あんまり。だけどさ、こういうの。全然でも全然大きさ。でかすぎるでしょ。すごいね。信じられないね。すごいね。あっちが根っこか。
火事とか水とかで根元が弱くなっちゃって倒れてきた。すごいねだからああいう根元からやられちゃってるんだよ。なるほど。すごい。信じられない大きさだ。すごいね。すごいね。信じられないね。木には見えないね、ここから見たら。同じぐらいなんだ。わあ、でかいね、本当に。